昔昔の物語いつやら知らねども菊の情と名乗る東大切手の花がやくら舞台に立ちたるそれが絵になるような意味をご芝居をさせれば何ともうならせその華やか極める人生もいよいよ天寿天に召されるその日には豪華な衣装もあるよも連れそう人のあるよもなくなく一人で行きにけるもうこの道があの世かと先の霊がの明かりもなくて薄暗くあたりに景色は何もなくただただ闇を進みしばらくすると行く手には二股道が現れて左に行けば薄暗く右に行くなら赤々と光の差した道なればここは役者の花道か迷わぬ右に進みけ京片びらの菊之丞思わず役者の水を戻りああ死んだ後にもこのような花道を歩けるとはもう何も思い残すことはないありがたいと言っ
高言わぬか知れぬ間にあれ奈落の底にぞ落ちにけいやいやしまったお前の噂はこの地獄まで聞こえておる。大した役者なそうだ。しかしその役者であるのを良いことに舞台の上での嘘千番あることないこと言い抜けて姿形の良いことに多くの人をたぶらかし泣かせてみたり笑わせたり調べにより明白である。よってその罪許しがたしお前の舌を抜かせてもらおうぞ。鬼ども向こうへ行って支度をせい。鬼の支度に取りかかり城に渡りこれ聞くのじよ。わしは芝居というもんを見たことがない。ちょっとやってみせてはくれまいか。しょもじゃ。恐れながらと聞くのじょ。芝居というものはこのような低いところではいたしませぬ。舞台と申す高いところでいたしますると漫画と映画と意味変わる。恐れながらと聞くのじょ。芝居というものはこのような格好ではいたしかねます。どうしてもと仰せならおお閻魔様その着物をお貸しくださりませ。芝居見たさの一心だ。よかろう。それならお前の着物をこっちへよこせ。はあしからばごめんと。さすがは浮世の千両役者惚れ惚れするような閻魔なり。その貫禄やその姿閻魔様より閻魔なり。はよやれ。はあさようなれば凛々しい姿の閻魔様実は役者の菊之丞。
声高々に演じたよれを二度も支度は済んだか。はよ参れ。針の山こへ戻り来る鬼ども歌がそんなここぞとばかりに聞くのじゃ。見れを聞くのおしばお前の舞台の上での嘘千番あることないこと言い抜けて姿形の良いとは言えないが多くの人をたぶらかし泣かせてみたり笑わせたり調べにより明白である。よってその罪許しがたし。やいやい聞くのじょ。お前のその下抜かせてもらおうぞ。鬼どもそやつの下を引き抜いて地獄の底へ突き落とせ。鬼どもよいしょと立ち上がり何をする。このわしがわからぬか。わしこそ地獄の大王閻魔なるぞ。鬼どもよく見やれ。騙されるな鬼ども。閻魔の名を語る悪人め。お前の下は一番ならずにありやのしれぬあい。鬼ども油断するでないぞ。鬼どもまだわからぬか。わしが本物の閻魔大王じゃ。助けてくれ。問答無用。これぞ役者の演ずる閻魔さん。地獄の大王閻魔なるぞ。